ジミ君どうぞ乗っててね。あ、乗っててね。よいしょ。乗っててね。チャイ君乗ってて。ちょっと待ってて。920。痩せた ?920。チャイ君痩せた？ 1 キロなかったっけ？なかったんか。送ってねえんか。じゃあいいね。1100ぐらい。1120やで。2120ぐらい。でかいよ。顔上げてくれ。頼むわ。もう入れないよ。キキちゃん。あなたは大きすぎても入れませんよって。